こんにちは、本郷奏太です。ただいまここは愛知県のホテルにおりまして、明日ね、行われるポケモンカードの大会のために、僕は自分のカードたちと共にこちらへやってまいりました。使用候補一つ目のデッキレシピは一応こういう感じですね。ジュラルドン、ブラッキーといった感じの内容でしょうか。このジュラルドンがね、特殊エネルギーをついてる相手に対して非常に強いので、連撃とかが多い環境だからすごくいいんじゃないかと思ってるんですよ。で、基本エネルギーを主体として戦ってくる中で一番強いと思ってるのが黒馬バドレックスなんですけど、それに対してブラッキーで弱点をついていくみたいな構築かなと思います。で、もう一つ使う候補があって、まあそれもちょっと並べてみましょう。雪道ゲンガーとでも言いましょうか。こんな感じのデッキレシピです。この頂への雪道っていうスタジアムで相手の特性を止めつつ、このね、強いゲンガー VMAX で戦っていこうっていう感じのデッキ。暫定のレシピがこんな感じ。でね、デッキシールドはこれを使おうと思ってまして。アバレルさんにもらった宝物のデッキシールドをね、使おうと思います。そう、アバレルくんさんもね、僕と一緒に招待選手で出るので、お互いね、頑張りたいなという感じです。ここからちょっと練習して、デッキを決めて、明日に挑みたいと思います。さあ、会場に入って今インタビュー的なものを終えてきました。見てください、ポケモンジャパンチャンピオンシップス2021。いや、ね、めちゃめちゃでかい会場なんですよ。ほら、ここにね、ポケカプレイヤーが1400人いて、緊張している空間が漂っております。10分後ぐらいに第1試合があるので、このまま行っていきたいと思います。さあ、ただいま2戦目が終了しまして、僕負けからスタートしちゃったんで1勝1敗でなんとかつないだという感じです。そしてね、一緒に大会に参加している友達2人と合流できました。やあダンちゃん、ポケカ日本代表の壇野浦さんとめっちゃ仲いい友達のポケカプレイヤータクちゃんです。昨日もね、前日あの夜2人に調整していただいて、で、昨日なんか相談とかも壇野浦さんにさせていただいてね。壇野浦さん、本郷奏太とそっくりでしょ。いや、2点中、もうやめてほしい。俺が叩かれるから、やめてほしい。本当にね、めちゃめちゃ優しくて、相談とか積極的に乗ってくれて、本当にね、すごい仲良くしていただいていてます、実は。夢の共演が。いつかコラボしてください。いや、こちらこそ。兄さん。ありがとうございます。ここに約束が。よろしくお願いします。ということで、現地取れたもん。引き続き、みんなで頑張っていきたいと思います。さあ、だいぶ時は流れてしまいまして、今夜で部屋に戻ってきました。あの後ね、ちょっとね、全然ダメで、最終的には2勝3敗で、負けとなってしまいました。いやー、悔しいな。普通に一般で参加する時よりかなり成績が悪くてへこんでおります。練習不足だった、自分が下手だったなと思いますね。でもね、会場でたくさんいつもポケカしてくれる仲間たちと会えたりして、非常に楽しかったですね。知ってる有名な選手とかともたくさんお話ができたんで、マジで楽しかったなと思います。まあね、僕は選手としては負けてしまったんですけど、明日も決勝に進出した人たちの試合を見るというね、ちょっとお仕事させていただけるので、めちゃめちゃ楽しみです。勝ち進んでるポケカ仲間もいたりもするので、その辺に会えたら嬉しいなと思いますね。昨日迷ってたね、使用デッキですけど、結局ゲンガー VMAX のデッキを少しだけ改造して出てきました。なんか練習量が足りてなかったなっていう反省があるんで、またもしね、次回参加するときは研究してから挑みたいなと思いますね。ということでね、逆に気は楽になったので、明日デイ2の様子なんかも撮っていきたいと思います。さあ、日付が変わってポケモンジャパンチャンピオンシップス2日目にやってまいりました。ですね、昨日はたくさん人がいたんですけど、もうね、今日は決勝トーナメントに残った少数精鋭たちだけなので、すごくね、ガラーンと会場がしています。各択にジャッジがついていて、しっかりとね、公式審判の人がこの32択全部常に見ているという状況です。めちゃめちゃ皆さん真剣にバトルしております。でね、この後ね、僕もちょっと解説席に行かせていただくので、ちょっとまた離れてしまうんですが、後で時間があったら友達とかインタビューしたいなと思います。さあ、今1戦目の試合が終わって、米田拓也選手にちょっと会うことができたんで、お話を伺っていきたいと思います。お疲れ様でした。お疲れ様です。負けちゃった。負けちゃいました。悔しいです。いや、米田拓也選手はね、僕本当ポケカプレイヤーで一番強いと思ってるから、だから期待してたんですけど、大変でした。なかなか、まあ、相性が悪いデッキだったんで。何使ってたんですか今。僕は連撃ウラオス。連撃ウラオス。連撃ウラオス使ってたんですけど、はい、相手は相手はプロなし、アンドなしのタッチングと
時とダダに取ったのできるんですけど、意識回復されちゃうので相性が悪かったんですよね。いや残念でした。いや米田さんはね、実はあの去年僕がミュウツー HR 争奪戦っていうシールド戦に出させていただくときにめちゃめちゃ教えてくださって、そのおかげで HR 取れました。ありがとうございます。朝の時は嬉しかったですよ。そう、助けてくれたんで、それをね言ってくれたのもめっちゃ嬉しくて、本当にね師匠っていう感じです。またいつかぜひあのポケカのなんかさ一緒にやったりとかしてください。対戦とかします。対戦ぜひお願いします。本当にお疲れ様でした。ありがとうございました。さあ休憩中です。アバレルさんがいたんでちょっとカメラをね回させていただいております。ライチューライチューあなたに夢中。ありがとうございます。これからねあのジュニアの決勝戦の解説を2人でやったら今回のお仕事は終わりっていう感じですね。ーいやでも2日間めっちゃ楽しかったっすね。楽しかった、よく喋ったね俺たち。はい、なんかすごい仲良くならせていただいたからね。前日もね一緒にポケカで練習したりとかしてくださって楽しかった。また大会一緒に出ましょうね。スキーリーグ俺は行ってくるから。お、今月ですか。あのデッキで行くんですか。あのデッキ改良版で行ってきます。でさっき米拓さんだった。はいはいはい、米拓さんに全部相談して、それはところでがっつり検索してもらったの。はい、180度かけた。あーもう牛の根も出なかった。別デッキですよ、それは。でそのスキーリーグにはね平田優也くんが行ったの。お、マジっすか。俺がエントリーしたら速攻エントリーしてきたの。多分おそらくだけど32人エントリーしたね。もう31人だと思ってた。俺のこと頭数言えてないんだよ。必ず勝つとここは狙い目だと思ってきたけど絶対負けないよってだから言っといた。頑張りましょう。じゃあ2人とも応援してます。はい、練習たくさん付き合うんで。はい、ありがとうございます。はい、もちろん。あ、はい、はい、じゃあいただきます。さあお仕事もね全部終わったのでこれから東京に帰りたいと思います。今日はねEV の服とピカチュウのリュックサックで来ました。いや本当にね今回参加してあの友達にもたくさん会えたし、ポケカ難しいな面白いなっていうのをねたくさん気づけたんで、これからもプレイヤーとしてしっかり努力していきたいと思います。またねポケモンカードの動画もたくさん出そうと思っているのでぜひ見てください。ありがとうございました。バイバイ。